ああ、そう。来たーつまあ、10センチぐらいの。おー。これでついにパラシオ終わってしまったでしょ。諦めが重要だったってことだな。ただ、そっちにして、あれですよ。これが悪いんですよ。これっぽくなっちゃった。置いといて。うん。今の話と。はい。シャアです。はい。ああ、綺麗ですね。まあ映像になる。YouTube に載るかわかんないけどな。ああ。話すよ。うん。いや。こっちもあと全然あれだ。もう真っ赤だ。